皆さんこんにちは、かっちゃんです。チャーシューということで、今日は最近ハマってるエアオーブンを使いながら調味料に漬け込んで、あとはエアオーブンでほったらかして作れる絶品ほったらかし焼き豚を作っていきたいと思います。それでは早速作っていきましょう。はい、では今日豚肉は豚のバラのブロックを使っていきます。少し脂身気になる場合はロースのブロック使って作ってみてください。豚バラブロック肉 300g に先の尖ったもので数箇所穴を開けます。豚肉に穴を開けたら調理用袋に醤油大さじ2、酒大さじ2、砂糖大さじ1、すりおろしにんにく、生姜各小さじ1、下処理した豚肉を調理用袋に入れて調味料を合わせながら豚肉に揉み込みます。調味料を揉み込んだら空気を抜いて袋の口を閉じ、冷蔵庫で一晩漬け込みます。では一晩漬け込んだら約30分前に冷蔵庫から出して室温に置いておいてください。はい、では室温に戻している間にささっと簡単に作れる付け合わせ、ネギナムルを作っていきます。長ネギ1/2本、白い部分の長い方向に包丁を入れ半分に切ったら、斜めに包丁を入れ大きめに半月切りします。では今日長ネギはもうこのまま使用していくんですけど、もし辛みが気になる場合は水に10分から20分ほどさらして辛みを抜いてから使用してください。長ネギを切り終えたらガラスープの素小さじ1/2、砂糖小さじ1/4、酢小さじ1/2、ごま油小さじ1、いりごま小さじ2を和えておきます。はい、では今室温に置いて30分経ったので、エアオーブンの温度を180度に設定し予熱します。はい、では予熱が完了したらバスケットに豚肉を入れます。はい、では豚肉を入れたら180度で25分焼きます。高さが高いと上のところ焦げてくるので、焦げそうになったら豚肉を返して焼いてください。はい、では今こんな感じに焼き上がりました。では焼き終えたら粗熱が取れるまで冷ましておきます。油チェックタイム。この間ね、試作でロースでも作ったんですけど、ロースでも結構油出てました。今日はもうバラなんでかなりしっかりがっつり油出てます。はい、では今粗熱取れたので食べやすい厚さに切っていきます。ふふん。では作っておいたネギナムルをお皿に盛り付けて、ネギの青い部分はお好みで盛り付けてみてください。ではあと豚肉も盛り付けていきましょう。ではあとゆで卵も茹でておいたので、これも一緒に盛り付けて OK。 はい、ではこんな感じでエアオーブンでほぼほったらかし、簡単美味しい絶品焼き豚の完成です。はい、じゃあ今こんな感じにできました。はい、
では今回はエアオーブンを使いながらほったらかし焼き豚を作ってみました。それでは本日はハイネケンで乾杯。乾杯。くーおいはい。じゃあ早速いただきましょう。今回は最近ハマってるエアオーブンを使いながら調味料につけて、あとはもうエアオーブンでほったらかして作れるような焼き豚を作ってみました。見るからに美味しいんで、もう早速いただきましょう。じゃあまずそのままでいただきます。ハウチ、あ、めっちゃうま。うん。豚肉を調味料につけて、あとはエアオーブンに入れてほったらかして簡単に美味しく作れるレシピで、調味料に漬け込む時間がちょっと長いんですけど、その分豚肉にしっかり味が染み込んですごく美味しく仕上がります。まあ、漬ける時間長いんですけど、前日漬けておいたりとか、朝仕事行く前に、ほんとすごい簡単な工程なので、パパッと豚肉漬けておけばささっと簡単に美味しく作れると思います。ちょっとね、からしをつけていただきましょう。うん。で、味付けは醤油をベースにしたシンプルな味付けに、ニンニク生姜のパンチがすごく美味しく仕上がってます。ちょっとバラ肉で脂っぽいになった時はからしとかつけながら食べても美味しいです。で、いつも焼き豚作る時は肩ロースで作ることが多いんですけど、ちょっとまあ今日売ってなくてバラで作ったんですけど、バラでもうまくね、この余分な脂がエアオーブンで焼くことで落ちてくれるので、カロリーを抑えながらもちょっとあっさりめの焼き豚に仕上がります。で、もし脂身が気になる場合は肩ロースで作ってもすごく美味しかったので、お肉の部位はお好みの部位で作ってみてください。じゃあちょっとこのネギナムルをね、巻きながらいただきましょう。うん、安定の米タイム。ご飯とも合うので、一緒に食べたり丼にしたり、麺物のトッピングに使ってもすごく美味しく食べれます。このね、中ネギナムルもめちゃくちゃご飯に合います。ほんとこれとご飯でご飯いけちゃうくらいすごく美味しい味付けになってます。結構豚肉にもこの副菜にも味がしっかりあるので、卵はほんとね、味玉にしなくてもゆで卵で全然美味しく食べれます。うん。はい、ということで今日はエアオーブンを使いながらほったらかし焼き豚を作ってみた動画でした。調味料に漬け込んで、あとはエアオーブンでほったらかしで簡単に美味しく作れるレシピで、余分な脂が落ちながらもお肉は柔らかくぐっと味が染み込んだすごく美味しいレシピになってます。表面にも程よくいい感じに焼き目がつきながら、副菜もパパッと作れて美味しく食べれるレシピですので、気になる人ぜひ作ってみてはいかがでしょうか。じゃあご視聴ありがとうございました。この動画が美味しそうだなと思った方はグッドボタン、レシピ動画も更新してますのでチャンネル登録もよろしくお願いします。シャバダバイ。焼き豚はし切れ争奪戦。